15っていくつだったんだよ。マジで15キロも太ってたもん。女優さんが綺麗なの当たり前じゃん、お肌が。でもさ、俳優さんもみんな綺麗なわけよ。カッカなの。はい、ゲータカチャンネル、いやこんにちは。はい、今日は謎の女登場でございます。はい、待ってください。こんにちは、みよこむよんどんさん、よろしくお願いします。もうずっと韓国に年100日以上いるっていう韓国のスペシャリストなんですよ、マジで。大好きなの、大好きが高じてなんかお仕事になっちゃった。そう、それで韓国系のお仕事をしてて、そう、僕の韓国のガイドブックでございます。人間ガイドブックです。そうだよね、私さ、たけしにどんだけラインを送ってるの。全部韓国に行くと全部みよこ姉に全部アテンドしてもらって。たけしが行くと、たけしの周りがみんな行くじゃない。そうすると、私が久しぶりに行くと、みよこさんとかって言ったら、みよこさんのお友達がすごくね、ナイスアウトとか言われて、すごいなんか逆にサービスとかされちゃいました。そう、僕がそうお客さんにすごい聞かれて、うん、でもみよこみょんどんさんのインスタとブログをこれ見てって言ってみんな見るんですよ、うちのお客さんがミラクルボンバーの。お客さんの周りもみんなハマっちゃって、あのちっちゃい本当に掘ったて小屋みたいなちっちゃなお店だったのよ、うん、最初ね。それどれまで広くなっちゃって、日本人バカバカ来ちゃって、あれを持ってきたのは美代子さんですよ。いやそんなことないんですけど、本当に、ね、でも美味しいよね。美味しい。うなぎもとニンニクを鉄板でオイルで焼き焼きする、うん、ホクホクね。あんな食べ物はちょっと日本にはない。今ない、ない。ないね。この辺に写真貼っときまーす、うん。本当に美味しい。ゆうこさん、なんかお金もらった方がいいんじゃない、あそこの店から。たかしが紹介したホルモン屋さんとかも、なんか美代子さんのお友達が来てくれて、お関係取られないと。え、マジ、あのホルモン焼きも貼ってきます。ここに本当に美味しいの、マジで。美代子さんチョイスは、いや、なんかちょっとあのもちろん王道、うん、日本人が大好きな王道のお店ももちろんあるんだけど、うん、やっぱりこんだけ行ってるから、うん、日本人が知らないようなところ、うん、裏的なのをなんか逆に教えたいなと思って、ガイドブックとかに載ってないものを、そうだから韓国人のお友達に聞いたものばっかり教えてるから、うんうん、合うんだと思う。本当にね、みよこチョイスは外れがない。嬉しい、ね、来年韓国行くためにみよこみょんどんさんのインスタとブログ、あの概要欄に貼っとくんで、本当チェックしてっていうか、本いらない。でも、ね、私そのうち本出そうかなと思って、インスタグラムの美味しいもの特集を一冊にしようかなみたいな。絶対けども、そう、韓国行ってさ、韓国語読めない人ってみんなさ、本とか見たりとか、うん、ネットでいろんなとこを検索するけど、この人一本で大丈夫です。保証します。それ楽しくなかったらクレームください。あと美代子さんはさ、本を出してます。そう、恥ずかしいの、超恥ずかしいんだけど。なんでそう、見て、10年前、私見て、これ全部これ見てよ。本当だ。韓国に行って痩せた場所って言って、ちょっとフィーバーさせていただいて。あ、そうなんだ。韓流ダイエット、はい、みよこ版とソウルの夜の22倍楽しい女子旅ノート日本出してます。これはね、ちょっとね、女の子がちょっと韓国に行って、ちょっと夜遊びしたいなっていう、ちょっとクラブとか、ちょっとこう可愛い男の子がいるお店とか、そんなのをちょっとまとめたのがこっちかな、大人の。大人のそうちょっと夜遊び系と、あとは美味しいもの系とダイエット系、ダイエット系の方を出してます。これ出したのってもう10年とか8年前なんで、うん、なんだ、今のやっぱり情報量が、例えばこの時とは違うんですね。毎月毎月っていろんなもの仕入れる。そうだね、そうだね。だからなんか本当インスタとかブログとか見ててやってくださったら、多分あ、ここ行きたいなってお店が絶対あると思う、うん、ある。あのインスタのカフェとかもめちゃくちゃ最新の載せてるし、あとコスメとかもね、うん、最新の載せてるし、ご飯屋さんも結構最新で、うん、知らないよ、あの有名な雑誌。あれより詳しいから、マジで。そう、みむねさん、なんで一番最初はさ、韓国行こうと思ったの？
あのね、韓国初めて行ったのは、うん、私も結局皆さんと一緒で韓流ドラマが流行ってたから、うん、あの冬の空とか、うん、何だとかっていうのがすごく流行ってて、うん、で私はちょっと視点が違くて、あの女優さんが綺麗なの当たり前じゃん、お肌がやつ、うん、でもさ、俳優さんもみんな綺麗なわけよ、ピッカピカなの、ね、なんか唇もピンクとか、うん、韓国の男の人ってこんなに綺麗だったかなと思って、うん、ちょっとこれは試しに行かなきゃいけないと思って、うん、また一回飛んで、その、ね、美の意識で男の人を見るようになったら、やっぱりすごい綺麗なのよ、やっぱり綺麗、綺麗、本当に綺麗なの、ほとんどの子が美容クリニック通ってるから、それみんな肌綺麗だもんね、男の子でもない、でそれからなんか私もうちょっと美容頑張ろうと思って、その時ですごいデブだと思う、今からね、本当ここもう本当にね、10、今ね、17キロって書いてあるけど、本当は15っていうのいくつだったの、マジで15キロも太ってたもん、太ってたの、太ってたの、私30の後半、それで、うん、40になってから行き始めて1年で15キロです、韓国毎月行くようになって、でそれは漢方だったりとか、うん、そのサウナに行ってるとそのサウナの母さんとかが、うん、あんた痩せたいんだったらこれ飲みなさいとか、痩せたいんだったらこういうことしなさいとか、いろいろ教えてくれ、おせっかいだから韓国の方っていい意味でね、でそういうの教えてもらって漢方茶と出会えて、それで韓国の漢方茶、漢方茶、いやすごい、あの無理せず、あの運動とかしても痩せなかったのに、でそれからやっぱり韓国ってすごいなって、やっぱあと食べ物、食べ物美味しいよね、で美味しいし、で食べ物もやっぱ乳酸菌とかカプサイシンとか多いから、やっぱ太りづらい、太りづらい、づらい、代謝を上げて痩せやすい体を作ってくれた、このダイエットの時が今10年経って、今私53歳になっちゃったんだけど、見えないでしょ、53だよ、そう、53歳になっちゃったんだけど太りづらい、韓国のコスメにもめちゃくちゃ詳しくて、第2弾で紹介するんですけど、本当僕のガイドブック、インスタグラム、ブログ、マジで見てほしい、韓国好きの女の子、なんかやっぱ韓国ってさ、レストランとかさ、コスメショップにしてもそうだけどさ、現地の韓国人より韓国通の日本の女の子の方がよく知ってるよね、みんな、韓国の子が連れてってくれるところでも、うんうん、それでもやっぱ日本人に合う合わないってあるので、韓国人の人はすごい美味しいって言うけど、うんうん、いや私的にはそうでもなかったなっていうお店も正直いっぱいあるし、でもそんな中でも美味しかったものっていうのだけを、うん、私しかインスタとかには載せてるよね、本当に楽しい韓国旅行を楽しまれる、そう、一緒にも行ってて、そう、あっちでね、ご飯食べたりね、そう、すごい映えするカフェもあれば、うん、なんかちょっと一人の時にちょっと落ち着いて、うん、ちょっとこうなんかこうブログを書いたりとか、うん、ちょっとこう仕事できるような、ちょっとこう一人で行っても素敵なカフェとか、うん、あと大人チックなカフェとかもあるし、いろんなお気に入りになったところは載せてる、じゃあこれからどんどんインスタグラムチェックしていきたいと思います、僕は、よろしくお願いします、で、あともう2つ聞きたいんだけど、うん、日本人の女の子が韓国に行って、うん、気をつけたことって何かありますか、女の子が気をつけた方がいいよってこと、うんうん、行動とかしきたりとか、なんかそういうマナーとかでやっちゃ、これだけはやっちゃいけないってことありますか、韓国の男の子って、うん、日本の女の子大好きなんだ、大好きなんだ、うん、すごい好きなんだ、なぜかって言ってやっぱ日本人の女の子はやっぱ優しいっていうイメージがあって、うん、韓国人の女の子はちょっと優しいんだけど、やっぱきつい、うん、これやっぱひどくりだから、うん、スカーって、うん、でもやっぱ日本人って優しいっていうイメージがあるから、うん、なんだけど、なんかそれはさ、韓国によらず、日本でも一緒、うん、アメリカでも一緒、うん、韓国でも一緒っていうのは、うん、そのむやみにその変なところついてったりとか、うん、しなければ、うん、普通にお店で遊んでる分には、うん、大丈夫かな、あ、日本人の方がモテるんだ、やっぱりモテる、いやあ、私とかね、53歳なのにね、うん、いくつとかって聞かれて、で、あなたいくつって言うと27歳って、私どだよどだよみたいな、え、うん、それで舞い上がっちゃって、私韓国ではね、38とか言ったのよ、詐欺してるでもね、本当に変わらない、会った時からちょっと羨ましい顔でいいなぁ僕も誘われた韓国でそう、なんかね、女の子は、うん、あの大丈夫、大丈夫、うん、安心して遊べる、うんうん、遊び場では大丈夫、うん、でもそのクラブとかってやっぱりすごい声かけられるし、あのもう逆に言ったらもうお持ち帰りを狙ってる人たちもすごいいっぱいいる、ね、だからそういうのだけは気をつけて、うん、そのお店で楽しむ、うん、飲んで楽しむ、お騒ぎするっていうのが、わかりました、勉強になります、女の子を気をつけてください、はい、ってことで今日はね、みょこさんと
あのこういう韓国のね、いろんな話をしました。ありがとうございます、はい、足りないよね、足りない、まだまだいっぱいあるんだけどはい、それで2本目は美穂さんのおすすめ韓国だけに売ってるあのスキンケアを紹介したいと思いますので2本目も見てください。見てね。それで概要欄の方に姉さんの僕のガイドブックのインスタグラムとあとブログの URL 貼っとくんで、絶対韓国好きの女の子見てください。いや本当見てほしい、絶対見てほしい、うん、あのね、それだけで韓国が楽しめる内容になってるのでぜひ見てください。イエーイ、みよこみょんのんさんでした。みよこみょんのんみよこみょんのんさんでした。で、僕のインスタグラムの方はこの辺にやっておきます。この辺にやっておきます。はい、ということで、またね、ジェイジェイチャンネルでした。2本目もあるよ。